昔ジェームス・ワイドという男がケープタウンポートエリザベス鉄道で働いていました。彼は仕事を早く終わらせるために列車が動いている時でさえ車両から車両へとジャンプして乗り移ることがありました。あまりによくやるためジャンパーというニックネームまでついたほどです。ある日ジェームズはその離れ技をやってひどい列車事故に遭い両足を失いました。彼は打ちのめされましたが諦めることはありませんでした。木釘で新しい足を作り駅で仕事を始めます。自分で組み立てた木製のトロリーで働くことになったのですが、彼にとってそれは簡単なことではありませんでした。しかし彼は解決策を見出します。キーとなったのは忠実な友人かつ助っ人、ジャンパーは市場で牛車を先導するバブーンのジャックに出会ったのです。ジェームズはそのバブーンの技術に感心し自分の仕事に大いに役立つと考えました。彼はジャックを売ってくれるよう店主を説得し、すぐに新しい助手の訓練を始めます。ジャックはすぐに家の中でジャンパーの手助けをし仕事場まで牛車を押すことを覚えました。その後ジャックの新しい飼い主はさらに一歩進んで有能なバブーンに仕事の手伝いもするように訓練することにします。彼の仕事は列車が予定通りに指定された線路を走っているかどうかを確認すること。列車が近づいてくると決まった数の警笛で知らせるのです。ジェームズの仕事は耳を澄まし正しいレバーを引いて線路を変えることです。ジャックは覚えの良い生徒でした。まず飼い主が指で番号を示すと正しいレバーを引くことを覚えました。それからホイッスルの種類を覚えて自分で仕事をするようになったのです。駅の庭仕事も手伝ったんですよ。ジェームズは賢いアシスタントに全てお任せしてジャックの勤務中はくつろいでいることができたんです。二人は仕事の良き相棒として働いていました。しかしある日駅を利用する上流階級の乗客がバブーンがレバーを握っていることに気づきます。クレームを受けた鉄道当局はジェームズを解雇するためにマネージャーを駅に送り込みました。ジェームズは彼の助手が人間ではないことを上司に報告していなかったのです。視察が終わるとジェームズは才能を確かめるチャンスをバブーンに与えてから最終的な決断を下してくれと頼み込みました。経営者たちはそれに同意。彼らはジャックの才能に感激し正式に鉄道会社に雇い入れ20セントの給料まで払うことになりました。1880年代のことなので給料はそれほど悪くはなかったんですよ。ジャックは亡くなるまで9年間一度もミスを犯すことなく働き続けました。有名になり乗客や地元の人々に多くのファンがいたほどです。主人のことが大好きなジェームズが主人を両腕で抱きしめる姿は感激を与えました。ビューティフルジムキーもまた歴史に名を残す超優秀な動物。飼い主のウィリアムキーはどんな動物でも好きでしたが馬は特に好きでした。彼は独学で獣医と調教師になり競走馬を育てようとします。彼はサーカスの名馬だったローレッタという名のアラブ牝馬を購入。ローレッタはすぐに子馬を産み、ウィリアムはその子馬が強力な競走馬として歴史に名を残すことを願っていました。しかし望み通りにはいきません。その子馬はひ弱で弱く歩くのもやっとでした。子馬のジムはウィリアムと多くの時間を過ごし家の中で暖炉のそばで寝たりもしたほどです。成長するにつれ馬は主に家で飼われていた犬から芸を覚えるようになりました。棒を拾ったり転がったりお座りしておやつをもらったりしていたのです。ジムがこの才能も持っていることに最初に気づいたのはウィリアムの妻ルシンダでした。子馬はイエスかノーかの質問に答えられるようになりました。リンゴを食べる？と聞かれるとジムは上下に首を振ってうなずきます。雨の日に外に出ようと誘われると首を左右に振るんですよ。ウィリアムはジムの訓練を開始、アルファベットを覚え簡単な単語を綴り数を数えることができるようになりました。また時間を告げたりレジを使ったり電話番号をダイヤルしたり郵便物を仕分けたり指示に従って気を失ったりすることもできるようになったんです。主人はジムを主役にしたショーを始めることにしました。これはすぐに大ヒット。本当にできるとは信じない人もいましたが、とにかく興味津々で見に来る観客が多かったのです。ウィリアムとジムキーは全米で有名になりました。ジムのグッズ、マグカップ、ボタン、ポストカードも売れました。最後のショーは1906年に行われましたが、彼らが教えた重要な教訓は今も生き続けています。動物を残酷に扱うのではなく、優しさを持って接すれば多くのことを教えることができるのです。チェイサーという名のアメリカのボーダーコリーは1000以上のおもちゃの名前を知っていました。チェイサーはリコという別の犬が持っていた200語の記録を破っています。チェイサーは心理学教授ジョン・ダブル・ピリー博士の誕生日プレゼントでした。彼は犬が生後8週間の時に訓練を始めています。
これは飼い主の研究プロジェクトでした。チェイサーは生後5ヶ月の時に50個のおもちゃの名前を覚えています。飼い主はそれぞれのおもちゃに名前を付け、名前を忘れないようにマーカーで書き記しました。1日に4時間から5時間の訓練を数年間続けた結果、チェイサーは人間以外の動物で最大の記憶力を持つようになりました。おもちゃをカテゴリー別に把握し、特定のコマンドを実行できるようにもなっています。前足で特定のボールを触ったり、飼い主に指示されたフリスビーを取ってきたりもしました。チェイサーはご褒美のおやつなしでも純粋にその過程を楽しんでいたようです。ゾウは巨大な脳と優れた記憶力を持ち、共感を示すことができる超賢い動物として知られています。コチクは1990年生まれのオスのインドゾウで、韓国の動物園で飼育されています。コチクが有名になったきっかけは、コチクが話しているところが撮影されたこと。実際彼はオウムがするように言葉を真似るのですが、このようなことをゾウがやってのけるとは思いませんよね。コシクは韓国語のはい、いいえ、座る、横になるに加え、あと4つの単語を発音できます。口の中に鼻を入れ、息を吐きながら鼻を振り、音の高い、低い、そしてトーンを変えます。ちょうど口の中に指を入れて口笛を吹くような感じです。コシクが発音している言葉の意味を実際に理解しているかどうかは研究者にも分かりません。コシクは5歳の時に他のゾウから引き離され、孤独と戦うため話すことを覚えたという説もあります。ゴリラのココは手話をマスターし、国際的なスターになりました。ココは1000以上の手話を知っており、英語の2000の単語を理解することができます。ナショナルジオグラフィック誌の表紙を2度飾ったんですよ。1度目は1978年当時としてはかなり新しい鏡に向かって撮った自撮り写真で、2度目は彼女とペットの子猫についての記事で取り上げられています。ココは1971年にサンフランシスコ動物園で生まれました。ココが1歳の時、ある研究者がココの訓練を始めます。2人の共同作業で、科学者たちは類人猿には人間の子供と同じような言語能力があると結論付けています。ココはまた人間に似た感情を示しました。彼女にはユーモアのセンスがあり、茶目っ気のようなものもありました。ある時、ココはインタビュアーが気に入らず、手話を使ってインタビュアーをトイレと呼んだんですよ。タコは脱出の達人です。瓶の蓋を弾き飛ばしたり、体を縮めたり、小さな穴から這い出したりします。ドイツから来たタコのオットーはさらにその上を行き、水族館の電気系統全体をショートさせることを覚えました。従業員たちは何が原因なのかを理解できず、夜水族館に泊まり込みます。オットーは水槽の上にある2000ワットの照明に水をかけ、電気系統全体をショートさせていたのです。水族館が閉まっている冬の間、彼は退屈しているように見えました。また水槽内のヤドカリをジャグリングしたり、ガラスに石を投げて傷つけようとしているところも目撃されています。このタコも賢いですね。頑張れオット。